はい、こんにちは。今日はストレスによって潰れていってしまう負の連鎖と、それをリセットするためにどうしていったらいいかっていう大きなテーマでお話をしていきたいと思います。人はですね、疲れていくと人に操作されやすくなる、操られやすくなるっていうのが結構出ているんですね。これなんでかっていうと、思考がおろそかになるからなんですよ。なぜかっていうと、こう誰かが考えてくれた計画に従ってやる方が楽だったりするじゃないですか。自分でこういろいろ一から計画を立てて、何か仕事をやっていくとか勉強をやっていくっていうよりも、誰かが作ってくれたレジュメに沿って仕事をしていくとか、あるいは誰かが作った教科書に沿って勉強していく方がはるかに楽じゃないですか。問題集を作りましょうとか、プレゼンの資料を作りましょうとかっていうよりもはるかに楽だというようなことだと思うんですよね。ところが人っていうのはコントロール力を失っていくと、まあ、過去の動画なんかでも何度もお話をしたことがあるんですが、不健康になってしまったりとか、幸福度が下がったりとか、あるいは寿命が縮まってしまうっていう、そんなこともあったりします。今日のお話の元々のネタっていうのはですね、50近い方ですね、50近くのサラリーマンの方から聞いてきたお話と混ぜ合わせながらになっていくんですけれども、若い頃と比べると今の仕事の方が圧倒的にマルチタスクだと。でマルチタスクっていうのは脳の構造上を、一つのことに集中できないものに関しては、全く対応できませんよっていうことを、それまた別の動画なんかでお話はしてるんですけれども、やっぱり IT 化が進んでいって、でデジタル化が進んでいって、でいろんなことが自動化していったから、じゃあ自分がこれまで手元で持ってた仕事が楽になるかなって思ってたら、20代の頃の仕事に比べると30代、30代に比べると40代、40代の頃に比べると50代の今の方が圧倒的にやることが増えていって、自動化して手が空いた分違う仕事が舞い込んできて、今の方が忙しいというようなことをその方おっしゃってるんですね。やることが増えるとやっぱり考えることっていうのも増えていきますから、休息もすごく取りにくくなって、休憩をしている時間、休憩時間中であったとしても、この休憩が終わったら次にあれをやって、あれが終わったら今度はこれをやって、あれをやりながらこれもやってっていう風に、もう仕事でのそのオンオフのモードっていうのを切り分けがしにくくなってしまったんですね。でしかもそこで行くとさらに処理ができないくらいに仕事量を抱えてしまう、あるいは勉強量を抱えてしまうと、どれから処理をしたらいいのかなと、 A も B も C もあると、それから A 国数の教科書、勉強しなくちゃいけないとってなった時に、どれから処理をしていったらいいのかなっていう考えることだけが一生懸命になってしまって、体が動かなくなって結果が出せなかったりとか勉強ができなかったりとかして、結局行動もしない、勉強もしない、何もしない、俺ってダメなやつ、私ってダメなやつっていう風に自尊心が下がっていってしまうんですね。じゃあそんなタスク処理っていうのがいろいろ押し寄せてくる中で、じゃあもうやることっていうのはもう目の前にいっぱいあるんですよ。100個でも200個でも300個でもたくさんあるという中で、じゃあそれに意欲的に一生懸命、じゃあこの瞬間しっかりと時間を区切るとか、あるいはここまでやろうっていう風に区切って一生懸命やるように、自分のメンタル的なところを持っていくためには、どう一旦気持ちを切り替えてリセットして、その仕事に取り組める状況を作るのがいいかっていうと、その方がお話をされてたのはアクティブに遊ぶことっていうことをおっしゃってたんですね。仕事ほっぽり出して遊んじゃうのって、そのほっぽり出すって意味ではないんですよ。ほっぽり出すって意味ではなくて、休みの時にはもう休憩してぼーっとこうやって考える、というかぼーっとしてただ時間が過ぎるのを待つのではなくて、思いっきり遊ぶことの方がはるかにその休みが明けた後に仕事に取り組む意欲とか頑張り度っていうのは変わってくるってことをおっしゃってたんですね。で意味があるかどうか、遊んでること自体が意味があるかどうかっていうのも一切無視して、もうとにかく没頭して、もうこの遊び楽しいとか、この旅行楽しいとか、この食事うめーっていうことに取り組むのが大事だっていうことなんですよ。だスポーツとかレジャーとか、あるいはテレビゲームとかですね、テレビゲームも入れてますけど、体を動かすことが非常に大事ですよっていうことをおっしゃってて、遊びまくるとどこかのタイミングでやっぱり遊び疲れっていうのをしてきて、そろそろ違うことに体とか心をシフトしていかなくちゃいけないなっていうタイミングで、今度は仕事に戻っていくというところでリセットがうまくいくんですと。でオンオフの切り替えをうまくしていくためには、やっぱり夢中で遊ぶことによって自動で、あそろそろ勉強一生懸命やらなくちゃいけないなとか、仕事一生懸命やらなくちゃいけないなっていうふうになると思うんですよね。だってよくよく考えてみると、小中高小
学校、中学校、高校生の頃とかって夏休みって言って1ヶ月とか1ヶ月半くらいの長期休暇があって、まあ、部活やってる子とかいましたけど、やっぱり長い期間遊ぶじゃないですか。遊んでそれだけ遊んで本当に遊びがいいんだったらもう学校行きたくないなっていう風になって、やっぱ不登校とかになるかもしれないんですけど、それでやっぱり学校に来るっていうのはある程度もう遊ぶのは結構満足したし、そろそろ友達にも会いたいし勉強もしなくちゃいけないからっていう風にしっかりと切り替えていくことができるからなんですよね。はい、僕自身も社会人になる2ヶ月前めちゃめちゃ遊んだんですよ。一人で海外旅行に1週間行ったりとか、今の奥さんと1週間ハワイに行ったりとか、それから当時の会社の同期の子たちと、2日間ぶっ通しで遊んだりとかみたいな感じでこういろいろと遊んだんですけど、結局もう2月で1ヶ月間遊び倒してしまったがゆえに遊び疲れちゃって、3月からインターンシップをそこの会社は入社前からやってくれてたんで、インターンシップ行ってもう僕はもう社会人だというつもりで働いたりとかしてたんですよね。結局そういうところなんですよ。一つのことをずっとやり続けるっていう、その例えばスポーツとか仕事とかってその自分の人生に関わってることはまた別ですけど、人生かかってるとか人生かけてるんですね、人生かけてるものっていうのはまた別のところなんですけれども、そういう風にやっぱり人間ってのはある程度のところで区切りを持って違うものにシフトをしていかないと、やっぱり同じことをずっと続けていくっていうのはなかなかこう幸福感をこうアップさせたりとかっていうのは難しくて、どちらかというと不幸度が高まってしまうっていうような生き物ですから、そういう風に切り替えていっていただけたらと思います。本当はこの話をお盆前とかにしようかなという風に思ってたんですけど、ちょっといろいろとねバスケの動画とかゲーム実況等々上げとったらこういう時期になってしまったんで、年内最後の4連休ということで9月にまたありますから、そこはもう皆さん今から1ヶ月弱ですね、思いっきり仕事とかあるいは勉強とかをしていただいて、で4連休思いっきり遊んで、で残りの年内乗り切って2021年を迎えられるように、もうやり切ったと呼べるような、3ヶ月ですかねを、過ごしていけるような臨戦態勢を整えていただけたらなというふうに思います。ということで、もうとにかく仕事で嫌だなとか勉強嫌だなと思ったら、スポーツとかレジャーとかですね、バーベキューみたいな感じですねとかゲームとかっていう風に思いっきりのめり込んで、で遊び疲れるくらい遊びまくって、でまた仕事勉強っていう環境に戻っていくのがいいですよという、そんなお話でした。ということで本日の動画以上とさせていただきます。お疲れ様でした。さよなら、バイチャ。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなという方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。